どうもコロってくださいです。今回はチェーンソーマンからデンジとレゼを作ります。今月ついに劇場版レゼ編の本予告が解禁されましたね。予告映像が良すぎてワクワクが止まりませんでした。作画はめちゃくちゃ気合入ってるし、声優さんの演技が原作のイメージまんまで最高だし、あと、米津さんの主題歌が世界観とマッチしすぎて中毒性がすごい。個人的にはすでにキックバックを超えるくらい好きです。フルバージョンが早く聞きたい。チェーンソーマンのアニメ1期は原作と若干雰囲気が違う部分があって、それはそれで全然良かったのですが、劇場版は原作感がめちゃくちゃあって、結局こういうのが最高なんですよね。チェーンソーマンは特に一部は全体通してずっと面白いタイプの作品ですが、その中でもレゼ編が一番好きっていう人結構多いのではないでしょうか。実は自分もそのタイプの人間でして、ストーリーが面白いのはもちろんですが、なんといってもレゼというキャラがいい。マキマさんやパワーのようなかなり特殊な女性ばかりが登場していた中で、初めて登場した女の子らしくて可愛いキャラクターがレゼでした。そんなレゼと仲良くしてたら、女性に弱いデンジは当然恋に落ちますよね。チェーンソーマンらしからぬ青春ラブコメみたいな展開で、デンジと同じくレゼに恋してしまった読者は多かったことでしょう。しかし、そこからまさかの展開で、やっぱりチェーンソーマンだな、と。そして最後がまた切ないんですよね。レゼ編は文句なしに名作だと思います。映画は9月公開なので、あと2ヶ月、長い。そんなチェーンソーマン欲を今回もフィギュアにぶつけていきます。チェーンソーマンのフィギュアは以前、マキマさんを作りました。マキマさんが人間たちの上に座っている構図でしたが、実はその人間たちの中にデンジがいるという地味なこだわりが隠れていました。デンジを作るシーンはカットしていたのですが、やはり気づく人は気づきますね。そういう作り手の細かいこだわりとか気づいてもらえるととても嬉しいです。他の作品で言うと、女体化しがらきの靴の手とか、女体化ボンドルドの時のプルシカとか、普段誰も気づかないこだわりポイントとかもありとあったりはするんですが、本来こだわりなんて自己満足なので、それはそれでいいかなとは思ってます。ちなみに今回は隠れデンジみたいなのは特にないので、探さなくても大丈夫です。さて、語っている間にだいぶ制作が進んでいますね。そういえば、偶然なんですが、前回の動画が女体化爆豪で、今回が爆弾の悪魔なので、図らずも爆発つながりになってますね。爆発は派手でフィギュア映えもしやすく、選びやすいというのはあるかもですが、指に爆弾のピンをつけます。これでレゼの原型は完成です。続いて、デンジを作っていきます。レゼの時もそうでしたが、今回は頭部を半面ではなく全体を一気に作ります。人間の顔を作る際はいつも立方体に粘土を貼り付けて作っていますが、今回のようにイレギュラーな形の頭部だと全体のバランスを見ながら持って削ってだんだんと形を近づけていきます。機械系の顔は以前にも何度か作ったことがありますが、やっぱりアナログ造形だと作るのが難しいジャンルではありますよね。後頭部の機械部分は粘土で作るのがしんどかったので、寿屋のモデリングサポートパーツを使って作ることにしました。いつか使うかもと、引き出しの奥底にずっと眠っていたパーツたちです。と言っても、
そのままではなく削って形を整えたりはしているんですが、それでも粘土で作るよりは断然楽ができました。トゲトゲした刃は三角に切ったプラ板です。粘土でも良かったのですが、刃のような細いパーツは粘土だと折れやすいので、今回は安全則でプラ板を使いました。アルミ線で体の芯を作っています。アルミ線を曲げ、ポーズを決めます。体に粘土を持っていきます。いつもならまず上半身を作り、一度固めてから下半身、腕という順ですが、今回は全身に粘土を盛り、一気に作っています。この作り方だと全体を見ながらバランスの調整ができます。それなら普段からそうすればいいのでは、と思われるかもしれませんが、この作り方だと手で持つ場所が崩れて、作業が非常にやりにくいので、いつもはこまめに固めて、手で持つ場所を確保するようにしています。今回作る電池は、多少荒っぽい作りでもかっこいいかなと思い、全身を一気に作るやり方にしました。下半身もどんどん作ります。ただ、実はこれだけがっつり作っている下半身。後で全部取ります。この段階では全身で行く気満々でしたが、下半身、なんかいまいちだな、と。こういう、途中でポーズ変えたりとかの路線変更はまあ、たまにあります。これいまいちかなとか、そういう自分の感覚は結構信用しているので、結果的に変えてよかった、ってなることは多いです。腕を真っ二つに切っていきます。何のために腕を切ったかというと、間にチェーンソーを挟むためです。穴を開け、真鍮線を刺し、プラ板のチェーンソーを挟み込みます。プラ板の縁を追加した後、チェーンソーの刃をどんどん追加します。腕と頭部の分ができたら装着させます。最後に台座を作ります。以前作ったコンクリの瓦礫素材の残りや、100均の道路素材を適当に配置し、それっぽい感じにしていきます。最近はジオラマ台座も一緒に作るのがほとんどになったので、一足の作業自体は大変になりましたが、完成した時の体側感がいいですよね。台座にキャラクターを乗せて、原型完成です。塗装していきます。まず電池の頭部です。2回に分けて塗り、濃いめのオレンジ色にします。後頭部と首元の塗装。黒サフからのニュートラルグレー4。肌塗装です。まず影部分に紫色を軽く入れ、全体に肌のメイン色をのせます。チェーンソーは黒サフ、シルバーの順に。その後、縁を濃いめのシルバーで塗り、マスキング、そして内側をまたシルバー。作るのも大変でしたが、塗るのもなかなかに大変です。しかし、チェーンソーマンといえばやっぱりチェーンソーなので、ここは手を抜けません。さらにチェーンソーに返り血を追加します。これがあるとないとではかっこよさが全然違います。塗料を筆から弾いて血しぶきっぽい感じに。続いてレゼの塗装に移ります。黒サフ、ダークグレー、紫の順に塗ります。衣服についても同じように塗っていきます。靴は少し濃いめの茶色に。こ
の部分は漫画のカラー版の色味のイメージで塗ります。細かい部分は筆で。筆塗りは基本エナメル塗料です。ここの紐は分割しようかとも少し悩んだ部分ですが、筆塗りのが楽だなと。爆弾のピンを金色に。最後に台座を塗ります。黒サフ、グレーサフ、オレンジの順に塗ります。オレンジ色は爆発の照り返しのイメージです。爆発の煙エフェクト。黒で陰影を入れ、その後爆発のオレンジ色を全体にのせます。やっと完成です。いつでも最大開花